こんなこと言ってはいけないのかもしれんが、うん、でもやっぱりここら最高ですわ、うん、ちょっとなんか東京にいるとなんかなんだろうな、そのやっぱちょっとね、心をなくすと書いて忙しいと、まあ、工場の受け売りだけどでも、うん、っていうのなんか気づかせてくれるというか、うん、なんか東京のあっという間と小倉のあっという間っていうのはちょっと違って、小倉も小倉であっという間なんだけど、もう最終日だし、うん、なんかちょっと違うかなっていう。ただまあでもどこにいても変わんないですよね結局、うん、だからちょっとあのこのペースで東京でもこのペースでちょっと頑張ろうかなって改めて思ってたんで、いい旅でした。はい、みんなもあのそのね、来たらいいよ来たらいいよ、うん、オッケー、そうだね、うん、そんな感じでした。